やっちゃい、どうも、アキです。しゃ、じゃあ今日のリアタイ行こうか。これゴールドランク1やけどね、相手5割3分4分ぐらいあったからね。いやー結構相手打ってくるんかな思うわ。だまあとりあえずね、ここはしっかりと勝っていきたい。でなんか昨日ね、査定会議やったっけ、プロスピ査定会議みたいなのがやってたよね。でそこでなんかいろいろなんか話してた、長くてちょっといまいちわからんかったんやけど、とりあえずなんかプロスピの2021のシリーズ2からなんかアーティスト誰なるかみたいなんで候補4人上がって、そっから視聴者投票でみたいなアンケートで取るみたいなんで、でそれが誰やったっけ、中田翔、岡本、大山、村上かで投票して、ダントツで村上やったね。だ村上が出てくるみたいなんだけど、いやすごいね本当に。まあまあ今の今シーズンのね、あのホームランの量とかもね、まあ見てたらまあアーティストになってもまあまあ打球弾道的にもまあまあまあいいんじゃないかって思うけど、強すぎひん、村上がアーティストになったらやばいよね。だって確かにミート A、パワー A、いけて、なんかファーストも守備 B あるみたいな。うまい、今の。それは強いでしょって思ってさ。ワンチャン、ワンチャンって思ったけど、王貞治超えるんちゃうか思って。てか、うまいな、やっぱり。うまいな、この人。あと個人的にはね、やっぱね、スピちゃんの岡本持ってたから、ちょっと岡本に投票したけど、やっぱの無理やったねって感じかな。だからまあ、普通にね、多分4人のうち1人がアーティストになるっていうことは、そのうちの3人は、選ばれへんかったの残りの3人はもうアーティストにもなれへんっていうことなのかな。そうやったとしたらかなりきついね。もしこの、前半戦の成績が良かったらアーティストになってくれるとかね、たらいいのにねって思うわ。だって大山とかってまだ高弾道でしょ。まあパワヒにしてもいい気はするけどね、どうなんやろね。よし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 、じゃあここで逆転するか。ピッチャー松井裕樹やったね。多分ね、フォークとかツーシームある松井裕樹な気がする。あ違うわ、この松井裕樹あれやね、スライダーだけやね。じゃあここはちょっと7点取ってコールドしたいところではある。まずは殿がよし、殿でニブラと、うわえぐい松井勇気。あそう、松井勇気もなんかこの斜めのスライダーがね変わったらしいよね。あスラーブやったっけ、 なんかに変わったよね。だそれはちょっとね、やっぱ弱体化したんちゃうかなとも思うけどね。ガンね、でもなんか新たにカットボールがなんか増えてたでしょ、だからもしかしたらあるんちゃうかみたいな。マサイチね、A マサイチか。うん、うわー曲がらんの、案外曲がれへんねんな、やっぱ変化量お前のやつになったら。よし、あっちいや調子いいね、なんか今3者連続いいね。このまま行きたいね。よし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 、あのねちょっとね、あ参りましたけどまた参りましたけどまた
個ね、すごいね、切実な疑問があんねんけど、あの俺結構ね、こういう YouTube とかコメントとかそういうチャンネル登録どう増えてったとかようたん見るんよ。あ、何人増えたみたいな。で俺が復帰して復帰っていうか、あの2週間目に動画上げてから減りまくってんねんけど、登録者減りまくってんねんけど、何事マジで。やっぱ結構嫌われてんねんなって思ったわ。まあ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 いいでしょ、いつか増えることを祈ってやっときます。よいしょー、びっくりした、朝見てびっくりした、マンティス。てかマンティスアーティストになってほしかったよね、本当に。アーティストになってたらね、もうガチオーダーで使ってたけど、アーティストじゃないからね、まあ使わんかな。ちょっと他の方がね、やっぱアーティストがね、正義すぎる。ここでなんかね、何らかの成績っていうか、まあ、功績を残せばね、この打席で、まあ、考えるけど、まあ、ここでホームランとか打ったらな、まあ、スタメンに、昇格することも、まあ、視野には入れてるので、しっかり打てよ、マンティス。まあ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 、それじゃまたベンチやな。タイピンは出てない。おお、ナイスボー。昨日も田淵で決めてるからね、なんか決めれる気がする。ここの下位打線におる田淵っていうのが一番怖い、やっぱり。はい、決まった。今ちょっと黙って真剣モード入ったのにな。よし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 。いやー、ちょっとあれやけどな、まあいいでしょう。決めよう。よーし、ありがとうございました。いや強すぎひん、ノーアウトコールド。まあいいわ、じゃあ今日は今回にしておきます。皆さんご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。